今回は最速で動ける足さばき、バツ10ステップの解説になります。レシーブで目の前に落ちるボールを拾いたい、守備範囲を広げたいという方にはぜひ最後まで見ていただきたいと思います。今回の動画はこちらのバツ10ステップという足さばきの動画のバレーボール編といった感じの内容です。こちらの動画を合わせて見ていただくとより理解が深まると思いますので、まだ見ていない方はこちらも見てみてください。この動画の流れはこちらです。レシーブの一歩目を最速にする方法。何が一番速いのか。スプリットステップとバツ10ステップ。バツ10ステップの実際の使用例。バツ10ステップの練習方法。バツ10ステップは生まれつき。ではバツ10ステップのバレーボール編、早速いきましょう。まず、よくある3つの足さばきを比較実験してみました。バレーボールでは左右へのスタートよりも前にスタートする方が難しいと言われていますので、前方向への素早さを比較しました。重心は同じ位置にして壁にできるだけ早くタッチするという実験です。見えない位置で手を叩き、その音に反応して壁にタッチしてもらいます。まずはこんな感じに普通に構えた姿勢のままできるだけ早くタッチしてもらいました。次に足幅を広くして腰を落とした姿勢からのスタートです。最後はこの後紹介するバツ10ステップでスタートしてもらいました。結果は一番早かったのがバツ10ステップ。その次が腰を落とした姿勢。一番遅かったのはそのままの姿勢から一歩前に出す進み方でした。この結果はこの選手だけでなく僕がやってもそうなりますし、他の方で行っても同様の結果となりました。ではなぜこのような結果になったのでしょうか。そもそも移動するということは重心を移動するということなのですが、重心を移動させるには重心と支える足の位置がずれていなければなりません。重心と足の位置を結んだラインの傾きが大きいほど体には大きな移動エネルギーが生じます。この重心と足を結ぶラインの傾きが素早く動き出す時の最も重要なポイントです。勘違いしてはいけないのが、重要なのはパワーではないということです。いくら筋力や瞬発力があっても、いくら強く地面からの反発力をもらったとしても、このラインの傾きが小さければ移動するための横向きのエネルギーは小さいということです。この矢印の長さは力の大きさを示しているのですが、例えばこの角度では蹴る力を大きくしても横方向へのエネルギーはこの分しか増えません。しかし蹴る力は同じでも、このラインの傾きを大きくすればこのようになり、移動するための横向きのエネルギーはかなり大きくなるのです。ではそれを踏まえて先ほどの結果を見てみましょう。まず腰が高いより腰を落としている方が早かった理由は、重心の位置と支える足の位置関係により力の向きが進行方向へ傾きやすいからです。動き出すまではどちらもあまり変わりませんが、少しでも重心を前に持っていくことができれば、腰が低い方が重心と支える足とのラインは大きく傾くことになります。そうなると前方向へのエネルギーは大きくなり、腰が高いよりも早く動けるのです。そのため素早く動きたいなら腰を落として構えるべきなのです。素早く動けない選手に対して腰を落とせと指導する理由がこれです。そして足を開いて腰を落とした姿勢よりさらに早かったのがバツ10ステップです。これはバツ10して一度両足を宙に浮かせ、足を後ろに着地することにより重心の位置と支える足を結ぶラインを瞬時に大きく傾けるというものです。体の落下エネルギーも加わるので、着地しただけで地面から大きな反発力をもらい、前方向へ大きなエネルギーが生じます。ちなみにこの選手にはバツ10ステップのやり方を教えたのはたったの1、2分ですので、もっとちゃんと練習してから行えばさらに大きな差が出たと思います。このような結果、考察からやはりバツ10ステップが最速のステップだと考えられます。ただし陸上のスタートや相撲の立ち合いのように前にスタートすることが決まっている場合は、あらかじめ重心を前に持ってきた姿勢からスタートするので、バツ10なんてしないでそのまま足を出す方が早いです。前後左右いつどちらへスタートするのかわからないような状況では、バツ10ステップが最も速いステップだということになります。バツ10というのは支えている足を一気に引きつけて足を地面から浮かせることを言います。地面にかかる重さを抜くという意味のバツ10であり、荷重の逆の意味といったイメージです。ちなみにジャンプではありません。上には全く上がらずに一気に下に落ちるイメージです。
そして抜重して宙に浮かせた足を行きたい方向とは真逆につくことで一気に加速します。抜重ステップを簡潔に説明するなら、行きたい方向を判断した瞬間に抜重し、行きたい方向と真逆に足をついてスタートする足さばきとなります。細かく説明すると、足だけでなく体幹部や腕の使い方も関係してくるのですが、そういった細かい部分はかなりマニアックな内容になりますので、いずれ抜重ステップ上級編として詳しく解説していきたいと思います。そしてこの抜重ステップとよく似ているのがスプリットステップと呼ばれるステップです。このように軽くジャンプしてタイミングを測り、着地は抜重ステップと同じような着地をするので素早く動き出すことができます。相手がサーブを打つときに軽くジャンプし、着地で行きたい方向と真逆に足をつき加速します。着地後のスピードは抜重ステップとほぼ同じですし、一般的に浸透しているのはこのスプリットステップだとは思いますが、僕はこのステップをお勧めしてはいません。これに関してはバレエ指導者の方と議論になったこともありますので、僕がなぜスプリットステップではなく抜重ステップをお勧めしているのかをメリットとデメリットを踏まえて少し詳しく説明します。それを見て自分にはどちらのステップが合いそうかを考え選択していただければと思います。そんな議論はいいから早く抜重ステップの練習方法を知りたいという方は概要欄の目次から飛ばしてみてください。スプリットステップを指導していた方はサーブを打つ瞬間に軽く飛んで着地で地面反発をもらって早く動くのだと説明していました。地面反発をもらうというのは僕も同意見なのですが、サーブを打った瞬間に飛ぶという部分が僕には非合理的だと思えてしまうのです。その理由は3つあります。まず1つ目は、軽く飛ぶと頭の位置がずれるということです。レシーブで最も重要なのは、ボールをよく見ることです。頭の位置がずれるとボールは見づらくなるので、よほど動体視力が良い人でない限り、軽くでも飛ぶのは良くないと思います。2つ目は、もしボールの軌道を空中にいる時に判断できなかった場合、そのまま両足で着地してしまうことになるからです。両足で着地してしまっては、その時点で重心も支える足もフラットになりますので、それではスタートを早くすることはできません。その指導者の方は、着地の時に地面からの反発力をもらうことができるから、両足で着地したとしても一歩目が出しやすくなると話していました。しかし、先ほど説明したように、反発力をもらって方向転換できるのは、重心と支える足の位置を結んだラインが傾いている時だけです。もし足を左右に開いたまま両足均等に着地したら、特に前後方向に素早く動くのは難しいと思います。そして3つ目は、タイミングを取るのが難しいということです。このステップのタイミングは、相手がサーブを打つ瞬間と飛んだ一番上の瞬間を合わせるのが理想とされています。このような感じです。これが意外と難しいです。ちなみにこの選手でもここでは飛ぶタイミングが合っていますが、このシーンではステップのタイミングが若干遅れているため、ジャンプのピークの位置がずれているのがわかると思います。相手がサーブを打つインパクトのタイミングを合わせると、一歩目が少し出遅れているのがわかります。もしこのようにタイミングが遅れたら、ジャンプしている最中にボールの軌道を読めたとしても、空中にいるときは地面を蹴れないので、スタートが 0.12 秒くらい遅れてしまうのです。逆にステップするのが早すぎても、軌道がわかる前にそのまま両足で着地してしまうので、ステップした意味がなくなってしまいます。つまり、相手が打つ瞬間と自分の動体視力を加味して、正確なタイミングで飛ぶ必要があるのです。そもそも、動体視力の動画で説明しましたが、相手がサーブを打ち、ボールの軌道が読めるまでの時間は毎回一定ではありません。ボールの軌道をいつ読めるかなんて、サーブを打たれた後でないとわからないのです。それをあらかじめ相手が打つタイミングに合わせて飛び、着地の時にはすでに軌道を読んでいるなんてことは、動体視力の優れた一流選手にしかできない芸当だと思います。この選手は本当に素晴らしい選手なので、この方法がベストなのかもしれませんが、一般的には丸することではないと考えています。しかしもちろん、スプリットステップには、抜重ステップにはないメリットもあります。それは、ステップ自体は抜重ステップよりも簡単だということです。タイミングを合わせるのは難しいのですが、軽く飛んで足を動かすのは簡単に誰でもできます。一方、抜重ステップは上に飛ぶことはなく、素早く足を引きつけ、足裏が地面から離れた一瞬のうちに足を動かす必要があるため、練習しないと難しいです。抜重ステップは難しい。これが抜重ステップの最大のデメリットだと思います。
しかし、バツ10ステップにはそれにあまりあるメリットが3つあると考えています。まず、一連の動作がとても速いということです。先ほどのスプリットステップと比較しています。まず、足が地面から離れる瞬間のタイミングを合わせると、バツ10ステップの方がずっと速いことがわかります。そして着地のタイミングを合わせたとしても、どちらもスピードは変わりません。ということは、スプリットステップをして空中でボールの軌道を読むとしても、地面からボールをじっと見て軌道を読めた瞬間にバツ10ステップをしても、スピードは変わらないということです。そしてスピードが変わらないのなら、タイミングを測る必要がない分、バツ10ステップの方がシンプルで良いと考えられます。このタイミングを測る必要がないというのが2つ目のメリットです。バツ10ステップは足を浮かせる一連の動作はほんの一瞬なので、ボールの軌道が読めた瞬間にバツ10すれば良いのです。そして3つ目が最大のメリットになるのですが、このバツ10ステップを習得できれば、いつでもどんな状況でも素早く方向転換できるということです。これは2の内容とも少し被りますが、サイドステップをしている時でも、歩いている時でも、バランスを崩している時だって素早くどの方向へも動き出せます。これを普段から練習することにより、サーブボールだけでなく、フェイントや味方のワンタッチボールにも素早く反応できるようになるのです。一方、スプリットステップはタイミングの読めないフェイントやワンタッチボールには使えません。それなら、普段からバツ10ステップを練習している方が、サーブ、フェイント、ワンタッチボールの全てに反応できるようになるので、実用性が高いと思います。まとめると、スプリットステップのメリットは簡単にできるということで、デメリットは頭が動くのでボールが見づらい、空中にいる間にボールの軌道を読まなくてはならない、タイミングを取るのが難しいということです。そしてバツ10ステップのメリットは、一連の動作が速い、タイミングを測る必要がない、いつでもどんな状況でもできるということで、デメリットは習得するのが難しいということになります。ちなみにスプリットステップのやり方は指導者によって様々で、僕の言うバツ10ステップと全く同じものをスプリットステップとして指導されている方もいます。その辺の指導者や選手によって定義が曖昧という部分もスプリットステップを指導する上でのデメリットだと思います。ただ最初にも言いましたが、絶対にバツ10ステップにすべきだと言いたいわけではありません。僕は個人的にはバツ10ステップをお勧めしますが、やはり合う合わないはあります。メリットとデメリットを踏まえて実際にやってみて、どちらかやりやすい方を選択していただければと思います。では、バツ10ステップを実際に使っている映像を見てみましょう。こちらの日本代表選手を見てみてください。スパイクに備え構えていたところに、ボールはブロックに当たり、左に大きくそれてしまいますが、このワンタッチボールに飛びついてレシーブするシーンです。この最初のステップは、スパイクに反応するためのステップですので、それについては次回解説します。今回はその次の右足の動きに注目してください。ボールを左に弾いたことに気づいた瞬間、一瞬右足を浮かせて外へ突き、素早く左方向へ飛んでいます。もし右足を動かさずに左足から踏み出したとしたら、ボールに追いつくことはできなかったと思います。バツ10ステップを使うと、止まった姿勢からでも左右の2歩だけで一気に遠くまで飛ぶことができます。この行きたい方向とは真逆へ出した一歩が素早く動くために重要なのです。また、こちらの選手にも注目してみてください。こちらの選手はワンタッチボールに気づいた瞬間は、体は左に流れ、左足に体重が乗っている時でした。しかし次の瞬間、体重が乗っている左足をバツ10して浮かせ、斜め後方へ着地しています。それにより素早く方向転換をし、カバーに入っているのです。似たような動きをやってみました。サイドステップで重心は左へ向かいますが、左足に体重が乗った後、左足をバツ10して、再び左足を斜め後ろについています。ちなみに、ケンケンのように飛ぶのとは違います。ケンケンのように飛ぶ動作になると、左足で蹴ることになるので、頭の位置は上がってしまいます。しかしこれは左足で蹴っているのではなく、バツ10しているので、頭の位置は上がっていないのがわかると思います。このように、重心が傾いて片足立ちになっていたとしても、バツ10して再び同じ足をつき、急激に方向転換することもできます。どんな姿勢からでも、どんな方向へも素早く動けるようになるのです。バツ10。まずはバツ10をひたすら練習します。
バレーボール用のバツ10ステップなので、基本的な姿勢は足はやや開いて軽く膝を曲げ、少し前傾でいつでもレシーブできるような姿勢で構えておきます。この姿勢からジャンプにはならないよう、足の裏が地面から浮くようにします。そして着地は足裏全体で着地します。バツ10からの壁押し。バツ10から一瞬で壁を強く押せるように意識します。全力で壁を押せるように腰を落として後ろ足一本で踏ん張ります。腹筋などの体幹にも力を入れて強く押します。また、かかとまでつくのも重要です。よくスタートダッシュはかかとを浮かせると耳にしますが、それはあくまで 100m 走のようなすでに前傾で構えている時の足のつき方です。後ろ足はかかとで踏ん張るというくらいかかとまでしっかりつきましょう。かかとまでついた方が良い理由は、つま先立ちより重心と支える足の位置のラインが傾くからです。この傾きだけでも前方向へのエネルギーが違ってきます。それから足首の関節にかかるトルクが大きすぎて、着地した瞬間に少し足首が折れ、蹴るまで一瞬遅れてしまうことがあるからです。筋力や腱力、状況によってはかかとを浮かせて蹴る方が良いこともありますが、この壁押しを練習するときはかかとまでついて一気に全力で壁を押せるように意識すると良いです。これができるようになると、止まっているところから一気にマックススピードに持っていくことができるようになります。前後左右斜め、あらゆる方向を練習すると良いです。バツ10ステップから1ステップ。バツ10ステップから一歩でできるだけ遠くへステップします。バレーボール用のステップなので、基本的には正面を向いたまま、できるだけ頭が上下しないように行います。様々な姿勢からのバツ10ステップ。腰をしっかりと落とした姿勢や、バランスを崩した姿勢、片足に荷重した体勢など、様々な体勢からバツ10ステップを行います。味方が弾いてしまったワンタッチボールに追いつくために、どんな体勢からでも、どんな方向にも瞬時にスタートできるように意識して練習します。苦手な方向を中心に練習すると良いです。フライングを練習しても良いと思います。ボールに反応してのバツ10ステップ。バツ10ステップに慣れ、あまり意識しなくてもステップできるようになったら、いよいよボールを使って練習していきます。ボールに集中してあまりにもステップがバラバラになってしまうようでしたら、1から4に戻って反復練習してもらいたいと思います。はじめは近くから徐々に遠くへボールを打ってもらうと良いです。ジャンプにはならないよう、バツ10を意識して行ってください。もちろんレシーブで行っても良いです。動きながらボールに反応してのバツ10ステップ。動いている時でもボールの動きに瞬時に反応して一瞬でバツ10ステップができるようになれば、守備範囲はかなり広がると思います。サイドステップをしている最中や前後へ動いている最中にランダムにボールを打ってもらい、素早くバツ10ステップします。この2つのバツ10ステップを見比べてみてください。どちらも左方向へステップしていますが、相手のボールの軌道を判断した瞬間に僕が左右どちらの足をついていたかでステップの難易度が違います。こちらは左足に体重が乗っている時にボールの軌道を判断してバツ10し、右足を外へ出すだけですので簡単です。しかしこちらはボールの軌道を判断した瞬間が右足をついた時でした。こういう場合は右足をバツ10して再び右足をつくと素早く動けます。先ほど実際の使用例で紹介した日本代表選手が行っていたようなステップです。これは少し難しいですが、ここまでできるようになれば試合でも使えるようになります。無意識にこういったバツ10ステップが出るくらい反復練習して身につけてもらいたいと思います。動きながらだとうまくできないというようでしたら、また4や5に戻って根気よく反復練習してもらいたいと思います。できれば毎日でも行って体に染み込ませてほしいので、こういったバツ10ステップのトレーニングの要素をウォーミングアップの中に取り入れるのもおすすめです。普通にサイドステップをしたり、普通にダッシュしたりするよりも、動き出しをバツ10に変えるだけでパフォーマンスアップにつながると思います。このバツ10ステップは運動神経の良い選手は別に教わらなくても無意識にできます。生まれ持った能力に近いです。僕はアスリートだけでなく、子供たちの運動指導も行っているのですが、小学校低学年の子供でも運動神経の良い子は無意識にこのバツ10ステップを使っています。鬼ごっこをしていて止まっているところから一気に左右へ逃げるときや急な方向転換の時にはこのバツ10ステップを使っているのです。つまりできる人は教えなくてもできるのです。そのためこのステップを
体が勝手に動くものだから教える意味がない、頭で考えることじゃない、こんな練習しなくてもできるし、という人もいたりします。もともとできる人ほどそう言います。しかし、この意見に僕は賛同できません。なぜなら、できない人でも練習すればできるようになりますし、もともとできる人でもこのステップのバイオメカニクスを理解して意識してトレーニングすることでより早く動けるようになる人を見てきたからです。例えば走ることについて考えてみてください。誰でも右足をつくときに右手を前に出してなんて教わらなくても走ることはできます。しかし走り方についてのより詳しいバイオメカニクスを知り、効率の良い走り方を学び、それを意識して練習することでより早く走れるようになります。バツ10ステップがもともとできる人でも、そのバイオメカニクスを詳しく理解している人はあまりいません。人間の脳は知識を得て、意識して反復練習を行うと、より効率的に神経伝達できるようになりますので、できない人はもちろん、無意識にできる人でも、このトレーニングをする意味はあると思います。ちなみに、頭で動きを意識しているうちは、試合では使えませんが、反復練習していれば必ず無意識にできるようになります。実は僕もその一人です。体の使い方を学んで練習することで、今ではほぼ無意識にこれくらいの動きはできるようになりました。僕は今43歳ですが、きっと高校生の時より早く動けていると思います。僕のようにこのステップを知らなかった方はもちろん、もともとできている方でも意識して練習することで改善する余地は十分にあると思います。今回の動画は素早く動く方法についての解説でしたが、素早く反応する方法についてはこちらの動画を見ていただきたいと思います。素早く反応し、素早く動いてレシーブの精度を高めていってください。健闘を祈ります。